ングは再びプレゼン打ち上げ大連発をお送りします。お待たせいたしました。地域の皆様に愛されて49年、笹フルーツでございます。笹パキント、笹ロイヤルホテル、笹の湯、笹の里、笹ボール玉名、笹ロイヤルゴルフクラブ、笹スイゴルフクラブ、今後ともども川波ご愛顧のほどよろしくお願い申し上げます。題しまして天空花の舞、打ち上げ大連発で皆様にお送りいたします。それでは笹グループ協賛の打ち上げ花火、お楽しみください。
盛り上げていただきました。本当にありがとうございました。これをもちまして玉名納涼花火大会終了いたします。お帰りの際はお忘れ物等なきようどうぞご注意をよろしくお願いします。商品、携帯電話、デジタルカメラ、タオルなどの小物、車、電車の鍵など今一度